はい、皆さんこんにちは。セイキン TV のセイキンです。今日はこちら、じゃじゃん、匂いを消せる秘密の粉を手に入れました。それでは早速見てみましょう。はい、こちらが匂いが消える魔法の粉、完全消臭って書いてありますね。消臭強力持続で、使い方なんですが、靴やブーツの中に振りかけるだけで簡単消臭ということです。はい、本体こちらですね。で、裏を見たら、これグリコケミカル株式会社っていうところが出してるようですね。メイドインジャパンです。意外だな。まあメイドインジャパンなんで、結構しっかりしてる商品なんじゃないでしょうか。じゃあちょっとどんな粉なのか手の上に出してみましょうか。あー、なんていうか片栗粉みたいな粉ですね。小麦粉みたいな片栗粉みたいな感じがします。はい、そしてこちら、僕セイキンが愛用しているフレッドペリーの靴です。これね、白くてかっこいい靴なんですよ。ただまあ結構履いてるので、まあ下の方は汚れてますけどね。そうだな、半年ぐらい履いてると思います。それでは半年履いたセイキンの靴の匂いを嗅いでみましょう。あんまり嗅ぎたくないよねこれね。まあ実験ですから。それでは、あれ、おー、なるほど。特に臭くないんだけど。あれ、なんていうか、もう元々のあれですね、革の匂いというか、別になんか足臭っていう匂いじゃないですね。まああれかな、僕あんまり汗かかないんで、そういうこともあってあんまり臭くならないのかもしれないですね。これでもさらになんだろう、無臭っぽくなるのかどうかやってみましょう。よし、じゃあいきます。この粉をね、こうちょっと振りかけて、で粉をかけたら、こう指でこうちょっと広げるらしいんですね。これこのまま履いて靴下とか大丈夫なのかなって思うんですけど。ね、書いてあります。靴下に粉が付着する場合がございますのでご注意ください。ふざけんなよってやつで、なんだこれ、ダメじゃんこれ。靴下汚れても臭くない方がいいよねっていうことでしょうね、これ。で、これ別に半日置くとかそういうのないので、このままいきましょう。粉の威力はどうですか。どっちも臭くないな。わかりました。もう靴はダメだこりゃ。靴だとちょっと匂いがあまりわからないということで思いつきました。じゃじゃーん。さあ、これ何だと思いますか。これ袋の中に、納豆のパックを入れたものです。臭いよね、どう考えても。まあ納豆なんで別にまあすごい嫌な匂いってわけじゃないんですけど、別に好き嫌いが分かれると思うけどね。まあただなんか袋に入れるとなんか臭そうだね。これの匂いが消えるかどうかやってみましょう。これに効果があるのかどうかちょっと分かんないんですけど、実験ですか。納豆は僕好きですよ。大好きで、もうね、毎日食べるぐらい好きなんですけど、でもなんかこう、なんか袋入ってるとあんま嗅ぎたくないよね、なんか。ああいや、かなり匂い強いです。もうここで匂うもん。開けた段階でここまでフォーンってくる。じゃあ粉をね、こうかけますよ。はい、まあ大体このぐらいにして閉じてだね。これ振りましょう。振りや。よし、そろそろいいでしょう。匂いを嗅いでみましょう。いきます。はぁ、全く無臭ではないですけど、かなり匂いが軽減されてます。うん。納豆ってかなり、匂いは強いと思うんですよ。なので、まあ完全にはもちろん消えないんですけど、納豆かなーみたいなね。そのぐらいですね。さっきだったら、こう、うーってなるぐらいだったんですけど、それがもう全然、別に呼吸できますね。ちなみにこんな感じで粉をかけました。まあ本当は靴に使うときは3から5回振るぐらいなので、こんなに多くないんですけど、まあ納豆なんでね、今回多めにやってみました。はい、ということで今日は、匂いが消える魔法の粉を使ってみたんですが、まあ消臭効果があるということは分かりましたね。なんたってメイドインジャパンですから。だって納豆の匂いが消えれば、まあ間違いなく靴の匂いぐらいはかなり軽減されるんじゃないでしょうか。まあ臭さの度合いにもよりますよ。もちろんめっちゃ足臭いって人だと完全に消えるかどうかはちょっと保証できないんですけど、かなり軽減されるとは思います。ただ問題としては靴下が白くなるということですね。靴下白くなってもいい、それでも清潔な匂いでいきたいって人はいいかもしれない。で、より消臭効果を上げるためには、これ1日1回を目安にこう毎日繰り返すということなんですよね。連日やればかなり匂いが軽減されるということです。ということで、またお会いしましょう。 See you next time。 さあ、今回はモンスト3周年爆絶感謝ガチャやりましょう。ウリエルカモン、3周年ウリエルシャッター、ストライクシャッターって言ったんだけど、マジ